きましょう。全員の行動力を奪う。それ油断しないように気をつけろ。これ以上は進ませません。どこにもまとめてかかってきやがれ。ここは私に任せろ。目を凝らせ。これこそがイベリアのデストレッツァ。こちらチェン、時間には限りがあるんだ。分かった。お前の攻撃は想定の通りだ。完璧な結果だ。まさかこれもお前の計算のうちか。